チートなタブレットを持って快適異世界生活をレビューします。普通、でも展開が安易すぎてクソより、ちなみに2021年に発売されています。2014年発売ならまともな普通作ですね。時代を重ねてクソの絶対数が増えたように、時代を重ねて相対的な普通作も増えたので、つまりクソなやつよりかはマシなものも増え、普通のやつでも似たような話というものが世に溢れてしまいましたからね。そうなると、相対的にマシなやつに対しても優劣をつけざるを得ず、本作はその中でもクソ寄りですね。中身を聞くと、ああ、そういうことねってわかるかと思います。では裏筋から、タブレットを持ってネットショッピングをたしなんでいた現代日本のアラサーおっさんは、気がつくと若いイケメンになって中世風ファンタジー異世界に転生していたんだぜ。しかし服は中世風のそれに変化しており、さらになぜかタブレットも持っていたので、これをエロエロといじくっていると、こわもてのおっさんに話しかけられたぞ。そのおっさんはケイラ隊の隊長であり、実質スカンピンの主人公に対して、ハロワ的な組織であるギルドに入会を進めるとともに、一日ケイラ隊の宿舎で泊めてくれたぞ。代価はその日の雑用の手伝いであり、ヘトヘトになって眠った翌日、ギルドに登録をして掃除の仕事を受けたところで第1話が終わりました。中身がない。特に言うべきところがない圧倒的ないつもの、平坦、ポンプの思考、なんだかんだでクソな方のナローでよくある S ランクパーティーでディスられて追放された先で力を見せつけて人生大逆転、元のパーティーにざまあし返しました、とかは、クソのテンプレではありますが、ちゃんと踏襲すれば一応クソなりに山あり谷ありの形になり、いわゆる気象転結とかがちゃんとできるようになっているんだなと感じる次第ですね。ナローでよくあるクソテンプレを使わずにナローに沿ったマシなやつを作ろうとした時に、本作のような山なし谷なしなやつができてしまったのではないかと思いますね。つまりナローのクソテンプレは必要悪なのでは。文章力とか皆無の頭幼稚園児初心者でも、脳死で当てはめて作れば全部破綻しまくっても一応はお話っぽいものができるという点で、理にはかなっているのかもしれませんね。それを書籍化する理は断固として認められませんが、ちなみに本作、第1話はいつもの無風味って感じですが、第2話からはあるある風味ですね。家の掃除の仕事を受けてそこに向かったところ、巨乳で美人の女が出てきたのだが、家の中はくっそ汚かったのだ。じゃあここでタブレットの能力、ネット通販を使うやでー。購入したのはメラミンスポンジ激落ちくんでした。これで汚れを拭いてみたところ、なんてこった、スイスイ汚れが取れるじゃねえか。調子に乗って片っ端から綺麗にしてやったぜ。あまりの綺麗さに依頼者の美人で巨乳なエルフも大感激。報酬も上乗せしてくれて大成功だぜー。はい。さてこの世界の食事は調味料が未発達でありあまり美味しく感じられないのだが、そこでネット通販、購入しておいた醤油をつけて食べることで、うまい、例のケイラ隊の人にも大受けでやはり醤油は最高なんだぜー。はい、さらに雑用の一環で衣服のほつれなども直すのだが、この世界の道具は、あまり出来が良くないので、ここでネット通販、裁縫道具を購入して最高品質をお届けするぜー。はい、さて雑用係という人材であるが、これはあるパーティーと専属で契約を行い、パーティー全体の稼ぎのうちの 5% をマージンとしてもらう仕事であるのだ。だが所属パーティーが、A ランクに上がってしまって報酬総額が上がってしまったため、大した仕事もなく大金を手にする。雑用係こと主人公を疎ましく思う空気がパーティー内でできてしまうぞ。だがそのうちの一人だけが、まさか気づいていないのか、と口には出さず考えていたのだった。あっこれは、というわけで半ば追放される形で辞めることになりました。一応戻ってきてもいいんだってさ、そんなわけで色々あって例の美人で巨乳の女エルフのパーティーに入ることとなり、夕飯としてチャーハンを作ってみたところこんなにうまいものがあったとはと大感激。これなら大歓迎だと皆から拍手喝采。やれやれ大げさだなぁみんなは。はい、さてその後は雑用係以外にも適当にバイトをしつつ過ごしていたのだが、雑用係という立ち位置は非常勤的な感じらしく、正社員雇用のために B ランクに上げるよう、
主人公のためのパワーレベリングを開始するのであった、という話ですね。中身がない。特に言うべきところがない圧倒的ないつもの、平坦、ポンプの思考。一応、主人公が辞めた先の A ランクパーティーがなんか狩り場で迷惑をかけているようだとか、主人公が入ってからパーティー全体の調子がいいだとか、ナロー的な追放テンプレっぽいことが、雰囲気だけは出ているのですが、特に第一巻では明確に回収はされませんね。そのせいでより中身のなさが際立つというか、やはりクソナローはクソという味付けがあるだけ、クソという中身があるわけなので、あれでもまあ読み物としてはマシであるのかもしれませんね。クソでもダメ、まともでもダメってどうすればいいんだよって感じですが、クソとまともは、面白いかどうかとは無関係ではあるので、つまりまともでも面白くなければエンタメ性は薄いですね。つまり本作は面白くないってことですね。いかんせん全体を通して平坦すぎます。ナローでよくある話をよくある感じで薄くつなげているだけなので、RR 以上の感想はなく、特筆して本作のここがいいという点を見出せないのはやはり辛いところさんですね。一応漫画版はこれでも原作よりかは中身がある話にはなっているらしく、単行本の余白ページに、漫画版オリジナルの登場人物のキャラ付けとかが解説されていて、ここに関してはまあいいんじゃね、って感じです。確かに読んでいて、なんかこの受付嬢たち、偉い主人公に絡んでくるなとは思ってはいたのですが、これはオリジナルキャラだったかららしいです。それに本作で一番中身があったのはこのオリキャラ受付嬢ですしね。つまり本作から漫画家を抜くと、より中身のない平坦な作品になるということですね。クソでないことは中身があるということにはならない。それを象徴するような作品であると言えるのではないでしょうか。総評ですが、話が平坦で面白くない、ですね。せっかく、チートなタブレットを持って快適異世界生活、とか、クソ要素を予感させる、変なタイトルにしているのだから、クソらしい中身を入れた方がまだマシでしたね。それと今更ですが、本作はナローではなくアルファポリスですね。でもまあ、やってることはナローあるあるなのでナロー系でいいんじゃねえの。最後に漫画家ですが、絵はクソよりの普通ですね。ただオリキャラの設定だとか、その辺は頑張っている印象を受けるので、漫画家としての総合力は割と高めだと思います。実際漫画版は評価が高めですからね。中身はないですが、漫画家が付け加えた、漫画家という中身がある分、まだ読める方ではありますからね。問題としては、原作の話自体が絶望的に面白くないってことですかね。クソテンプレを使っていない、それだけ。それでは今回紹介しました作品。チートなタブレットを持って快適異世界生活。中身がないですが一度手に取ってみてはいかがでしょうか。以上です。ほな、また。